J'arrive, Mr. Mule。こんにちは、ミオルです。今回はアイルランド語歌集の本を一冊ご紹介いたします。シャンノス歌唱に興味がある人で、アイルランド語の歌集を何か一冊欲しいなと考えている人は、おすすめはありますというお話です。ハードカバーで880ページの本で写真が46ページついています。今回ご紹介する本はミオーロ・クニーラのリャルモー・ナノーランという本です。結論から最初に申しますと、いろんなアイルランド語の歌集はありますけれども、これが現在のところ、ピカイチといいますかね、金字塔である本だと思います。内容は400の名歌が集めてあり、それぞれを歌っているその歌の録音があったとしてですね、その歌われている詩がそのまま本に収録されています。丁寧な注もついています。初版が2012年に出ました。そして第2版が2024年に出ています。この第2版を今回はお勧めしますが、もしも入手困難な場合にはアイルランドのゴールウェイにあるケニーズブックショップっていうところが在庫を持っているかもしれません。簡単に手に入るものとしては Kindle 版という電子書籍の版があります。これは初版の2012年版に準拠しています。そのテクストが収めてあります。なお初版の時とですね、その第2版になった時とでですね、歌われる人が変わっている場合がありまして、その場合にはテクストも変わっています。なぜ第2版を進めるかというと、そのお話は次の画面でご覧に入れます。こちらが第2版2024年に出た第2版の表紙、それと裏表紙の写真です。これジャケットを見てお分かりの通り、2枚の CD がついていますね。それが表紙にも印刷されています。表の表紙と裏の表紙についていますね。でこの CD には全部で44の歌が収録されています。この本全体では400の歌がありますから、約1割の分量になりますね。で1枚目の方には CD の1枚目の方には遅い歌が15編、それから2枚目にはですね早い歌が29ということで合計で44になります。この本はですね歌集としては現在ピカイチだと思いますけれども、ただかつて出ていたようなそのアイルランド語の歌集にはあった韻律情報というのがこの本にはないということだけお断りしておかなければなりません。ローカーンであるとかですね、オフトオクラハとか、そういう詞形がですねこの本には注釈としては書いてありませんので、その点は、自分で、研究するといいますか調べる必要がありますというか、考える必要があるといいますかね、そういうことがあります。ただしCD に音源が収められている場合にはですね、どういうふうな節回しで歌うのかということが聞いて分かりますので、実際に歌うことの参考としてはこの CD に入っている場合には非常に役に立つと思います。この第2版についている CD の写真がこちらです。本の表紙のですね裏側のところにこういうふうなケースがあってですね、そこに CD の1と CD の2がついていますね。CD の1がですねナホランワーラと書いてありまして、これが遅い歌が15曲収録されています。CD の2がですねナホランシクピーと書いてありまして、これは早い歌がですね29曲収録されています。音源はすべてこの本の出版社と同じ CIC という、アイルランドのコノマラにある会社なんですが、そこが、出している音源を使っています。でテクストとしてはですねこの第2版に収録されているテクストに準拠したもの、つまりこの第2版で収められているテクストを歌っている音源が入っているということです。CD がついているのはこの第2版だけです。
という意味でもですね、非常にこの本は価値があるというふうに思います。最後に本書の中にある写真についてご紹介します。この第2版の中ほどに46ページにわたって写真が収められています。Kindle 版ですと巻末にあるんですが、その写真にはですねこの本に関わっているいろいろな歌い手の方々のですね非常に懐かしい写真が収められております。私は何人かの方に、歌を教わったのですけれども、そのうちで、2人の方をここでご紹介したいと思います。向かって左側におられる方がですねリリスト・リレー、この動画のシリーズでも最初の方でご紹介しましたが、この方の写真が左にあります。で右の方はですねキアラン・オーコン・キャノンという方でですね非常に若い方でした。わずか27歳で亡くなられたんですけれども、その亡くなられる前の年の2008年にですね、史上最年少でオーリエダ杯を獲得したという、方です。この方もそれからその左側のルリスもですね共にオーリエダ杯を獲得されております。こういう写真が収められています。以上のような理由でこの第2版の方をお勧めしています。この第2版に付属している、CD に収められた曲についてはですね、書いた記事がありますので、この動画の概要欄のところにあるノートの記事をご参照ください。